皆さんこんにちは。カンガルーのココです。今日はオーストラリアのお菓子チョコレートクラッコーを皆さんに作って紹介したいと思います。材料です。ライスバボーズ、お米でできたシリアル、それから、ココアパウダー、アイシングシュガー、それから、乾燥させたココナッツ、それから、ショートニング、これは、ココナッツオイルでできたショートニングです。そして、スプリンクルですね。はい、これらが材料です。はい、それでは作っていきましょう。はい、ショートニングはこのようにして包丁などで小さく切っておくと、便利です。最初にショートニングを湯煎をして混ぜながら溶かしていきます。はい、それでは、他の材料も、混ぜていきたいと思います。今日は、お鍋を使います。私はちょっと大きいボウルを持っていないので、混ぜられるものであればね、大きい容器であればお鍋でも、ボウルでもいいと思います。はい、これは、乾燥したあれですね、ココナッツですね。それからこれがライスバボーです。はい、よいしょ。落としてしまった。はい、よいしょ。残らず入れます。そして、アイシングシュガーですね。全部入れました。そして混ぜていきます。はい、なかなかいい感じです。そして最後に、ココアパウダーをスプーン3杯入れていきます。1杯、2杯、そして、3杯入りました。そして混ぜます。まんべんなく混ぜていきます。はい、ショートニングが、完全に溶けました。それではショートニングを、他の材料と混ぜていきたいと思います。少しずつね、入れていきます。ショートニングはね、ほんと綺麗な透明で、匂いもね、かすかに、ココナッツの匂いがします。まだね、温かい感じですね。さあ、やっていきます。少しずつ、混ぜていきます。全部ショートニング入りました。これを
そこにねまだね混ざってないようなので混ぜていって、混ざったら型に入れていきます。はい、混ざりましたので型に入れていきたいと思います。はい、それでは型に、材料を入れていきます。このように、はい、スプーンを使って入れていくと便利です。はい、そして全部ある程度入れたら、その後は、スプリンクルを振って、きれいに仕上げます。はい、このようにスプリンクルを、振りかけても振りかけてなくてもきれいにできると思います。はい、今日の動画はいかがだったでしょうか。今日はチョコレートクラッコースを作りましたが、これからも、オーストラリアのねお菓子や料理を作って動画に上げていきたいと思います。楽しみにしていてくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。じゃあね、バイバーイ。